ですね、私とあやちの2人で、はい、響けユーフォニアムシリーズの音楽プロデューサーでもある斉藤さんにインタビューしていきたいと思います。はい、では斉藤さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そんなわけでね、我々斉藤さんとはすごく長い、はい、もう一番最初から、はい、なんならオーディションからきっとオーディションの時から見てました。わー、お世話になっております。なんと、なんとその説はどういう、ありがとうございます。どういう立場なのかさ、だから私たち的にはもう3年以上のお付き合いを、そうですね、もう3年、4年ぐらいになるのかもしれない。もう入りますね、はい、4年に入っているのかもしれないです。あのイベントとかも見に来てくださってて、はい、なんかその後のね、飲み会とかでもいろいろ音楽の熱い話を聞かせてもらってて、はい、やっぱ音楽が要の作品じゃないですか、はい、すごいそれにね、いろんな動きを置いて思いをきっと抱いて作ってくださってるので、はい、その話を今日はいろいろ、はい、お伺いできればと聞いていきたいと思います、はい。響けユーフォニアムシリーズの音楽プロデューサーとして立ち上げから参加してると思うんですけど、はい、本当の最初の企画会議の頃から考えると、はい、何年ぐらいですね。2014年の春ぐらいから僕参加してるんですね、はい、ほうほうほう、だちょうど4年前ですか、はい、4年ぐらい前ですか。なるほど。で、オンエアが2015年かだった、うん、あ、そうか、じゃあ15年の春でしたもんね、はい、あ、じゃあもう1年ぐらい前から、そうですね、いろいろ楽器をどうやって取ろうかとか、楽団どこと組もうかとか、そのあたりからいろいろ考えてました。何か苦労とはございましたか、うん、この間でそうですね、はい、何もかもが初めてだったので、はい、どういうチームと組むとうまくいくのかからがまず手探りで、今専属さんに随分お世話になってるんですけど、そこにたどり着くまでがいろいろな人づてにいろんな人を紹介してもらったりして、結果いいチームと巡り合えたんですね。その専属さんとのこう決め手みたいなのは、決め手は専属さんがすごくこういうことに協力をしたいっていう気持ちを持ってる学校さんだったんですね。ですごく僕らもいろんなことを要求しなきゃいけないことはもう分かってたので、細かいこととか、でそれも全然大丈夫ですよ、むしろやりますっていうようなスタンスの学校さんだったので、あ、じゃあ相性がいいですねということでやることになりました。そうですね、楽器の方たちの方も熱意がないと、はい、そうですね、この響けユーフォニアムっていう、うん、すいませんね、いやそれこそ話によって、際立ってくる楽器も違ってくるわけじゃないですか、そうですよね、やっぱそういうのも細かくいろいろ協力してくださったってことですか、うん、はい、そうですよね、で学生さんにとってもいい経験になるっていう気持ちが学校さんの中にあるので、すごく協力的にお互いやれたやれるんですね、はい、あと、まあ、音楽プロデューサーとして吹奏楽という、はい、吹奏楽という音楽を題材にした作品を作るにあたって、はい、他のアニメ作品の音楽を作る時とはやっぱり違うこととかってありました？はい、そうですね、特にすごくリアルにやろうっていう志で始まったので、普通のアニメーションだと絵がある程度できた段階で、はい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 、じゃあ音楽を作りましょうに行くんですけど、これはシナリオの段階からここにこういう素材があって、はいはいはい、こういうキャラはこういうレベルで吹いててっていうのをすごく初期の段階から作っていくのが他のアニメ作品と違うところだと思います。音楽を先に作ってあって、はい、そこにアニメ側が合わせていくってことですか？ということも多いですね。あ、なるほどな。逆の、うん、逆の注文もあるんですか？アニメ側、はい、音楽側からのアニメを作るっていうのもありますし、アニメあります。例えば、うん、として必要なっていう監督側から1分半ぐらいで作りたいここのシーンはって言われて、うんうん、この曲で1分半と、本当の曲は5分ぐらいあるのを短くするにあたって、うん、1分半で収まらないので2分にさせてください、うん、その分尺をくださいみたいなお願いすることはあったりします、うん、あ、そういうディスカッションを経て、はい、あの名曲たちが生まれているわけですね。そうですね。そのディスカッションできる段階でいろいろ作っていかないと、うん、もう映像がカチッて1分半って決まってると、うんうんうん、そこ音楽的に気持ちよく入らなかったりするので、また監督側もそのさじ加減が残している状態で我々と一緒に作っていくと、うんうん、音楽側の良いところとフィルムの良いところとうまくその融合点を見つけられるって感じですね。劇場版はまた違った感じで撮ったんですか？そうですね、劇場版はもうちょっとテレビと比べると、うん、こうするってのはカチッと決まった状態でいくので、はい、もう少しこうやることが決まってる感が強いかなと思います。そしてその劇場版も合わせてですけれども、はいはい、もう何年も携わってきて何曲もいろんな曲がありますけど、はい、このシーンの
もうこの曲が好きだとか、はい、こだわったなとか思い出とかありますか？あの一期のオーディションシーン、トランペット対決とか、再オーディションめちゃくちゃこだわったというか怖くって。めちゃくちゃ怖かったんです当時我々は。素人にも分かる。そうなんですよ。うまさの、あのレーナはめちゃくちゃうまい、かおり先輩すごくうまい、うん、でも聞くと圧倒的に差があるっていう、うん、これドヘタとうまいだったら簡単に取れるんですけ ど、うまいとめちゃくちゃうまいなんで、うん、で吹奏楽の専門家だけに届ける映像だったら、うん、微細な差でも分かるんですけど、うん、聞く人のあれですね、吹奏楽何も知らないぞって人も、うん、確かにレーナすごいよねって思わせるにどうしようっていうのは本当に試行錯誤 で、はい、で結果放送した後にお客さんまたたちから、はい、全然なってないって怒られたらどうしようって思って、そのプレッシャー確かに強いですよね、はい、で結果あの時はとにかくレーナはとんでもなくうまくしようということでプロの方をお呼びして一番うまく吹いてくださいにして、はい、じゃあ香織先輩どうするっていうのは、うん、当時の学生さんチームの中での一番うまい人にしよう、差が出るのかなって思ったんです、うん、ちゃんと出たのでよかった。いやもう本当にすごかったですね、全く素人の耳でも、我々の素人の耳でも感じることができる、レーナだっていうのと、はい、レーナなんてうまいんだっていうのがプロだ、次元が違うみたいな、うん、そうですね、なんて言うんですかね、奥行きっていうんですか、うん、なんか音がもう違うんですよね、うん、僕らもここで撮ってて、うんうん、レーナのトランペット吹いてくださいって出た瞬間に、うんうん、すごくホッとしたんですよね、あこれだったら確かに圧倒的な上って音になったわと思って、すごくホッとしたのを覚えてます。私はあの音を聞いた時になんてすごい声演じてるんだろうってちょっと改めてプレッシャー感じたのを覚えてます、すごく、はい、でちょうどあの時ぐらいにね、私たちも楽器の練習をやらせてもらってたの で、 そうです、ね、もう本当同じ人間とは思えないなっていうか、あんな1年生いたらちょっと怖い、ね、度胸もあるし、はい、すごいそんなことを覚えておりますけど、高校1年生だからね。そうなんだよ、あれでどうやって生きてきたんだろうね本当にトランペット一筋で、ね、生きてきたんだろうね、生きてきたんだろうなっていうのを感じていますけれども、あと音周りのレコーディングで印象に残っていることとかありますか？音周りでいうと、はい、あの素材取りというのをやってるんですね、うんうん、これもいうふうにも特徴的なものだと思うんですけど、うん、はい、あの合奏、譜面がちゃんとある合奏は譜面通り吹けばいいんです、うんうん、で一期の例えば暴れん坊将軍が下手だったとかあるじゃないですか、 あ、はい、あれも譜面がかっちりやってそれを下手に吹けばいいなので、うんうん、まだ簡単なんですけど、うんうん、あの音素材の取り手に一番こう実はカロリーが高くて、うんうん、例えば北宇治のみんなが練習しているその状況は、春なのでまだ演奏がうまくなくて、時期が大事なんですね、はい、この曲の例えば10小節目から20小節目までを吹きますというシーンである、うんうん、吹き始めはせーので始まるけど、はい、吹き終わりは滝先生が不服そうにふっと止めるのでみんながバラバラバラっと止めるっていう芝居好きをしつつ、かつ UFO は久美子がすごい動揺しているというシーンだから、はい、UFO のあなたはとにかく下手に吹いてくださいっていうのを指示して、はい、せーので撮って、はい、演出の方と一緒に今までいいですかねって、うんうん、もうちょっとゆっくりみたいになってもう一回通るみたいなやっていくのがものすごいカロリーがかかってるんですよね。何通りも必要ですし、でテレビも映画もそうなんですけど、うん、撮ってみないとどうなるかがわからないともあるので、うん、何パターンも撮って、うん、後で演出家の方たちに渡して、うん、一番使いやすい音を選んでもらうんですけど、うん、つまり M35 の 1,2,3,4,5 みたいなバリエーション撮っていくんですよね、はい、それがすごく量が多くて毎回頭の中がすごい混乱してくるんですよ ね、 すよね、2時間も4時間もやってると演奏してる方も、はい、もう、ちょっと丸1日かけて撮るような感じなんですね。そうなんです、演奏にも芝居をつけなきゃいけないっていうのも、そうですね、一期を撮ってる最初の頃はソウルがよく分かってなかったんです、うん、そうなんですか、でとりあえずやってみようってやったんですけど、うん、はい、いざやってみるとこれすごく芝居が必要だということが分かったので、うん、それ以降はアフレコと同じような気持ちで演奏も芝居好きをするんだってことを前提にちゃんとこう台本とは言わないとリストみたいなのを作って細かく管理するようになって、そのノウハウがだんだん溜まっていって少しずつ僕らも効率よくするようになってた、うん、今でもドキドキします当日は。あ、そうなんですね。いや、それはじゃあ今回の次のその誓いのフィナーレでも、同じ作業をするんですよ。1日終わると
なんでしょう、人間って情報量限界があるんだってことよくわかる。そうですね、その誓いのフィナーレ、はい、我々何にも今現段階では、はい、あのシナリオも何も回ってない状態で、はい、白紙ですね、白紙白紙っていうか違う、まあまあある、はい、ある意味私たちは本当白紙か、何も知らない、うん、はい、何も知らない状態で、はい、あの何をこだわって作るんですかって今から聞くのも、はい、なんかちょっとネタバレを食らうような気持ちなんですけど、はい、聞いちゃって大丈夫ですか。何をこだわるかだと誓いのフィナーレでこだわりたいのは、はい、皆さんの北宇治カルテットの4人含む1年生が成長しているはずなので、うん、はい、例えば葉月はチューバがちょっと上手くなっているであろう。ありがとうございます、はい、まあ、レーナは、まあ、上手いがさらに上手になってると思うので、そういう表現ができたらいいなとは思うんですが、これもまたすごく些細な差なので、映画の中でちゃんとこう映画館見た時に表現できるかどうかも挑戦かなと思います。ああ、じゃあそこにちょっと皆さんに耳を傾けてもらいながらですね、映像なので音側のそのレベルの向上と、あと監督としてもよく分かってて、演出側で例えば葉月が上手くなったって表現をちゃんとしないと伝わらないよねって分かってらっしゃるので、音と映像でその皆さんのキャラクターの成長が表現できるといいんじゃないかなと思います。でも新一年生も出てくるわけですからね。手強いと噂では。手強いという噂だけ聞いて。手強いと思います。手強いですか。はい。なるほど。頑張ろう。うん、はい。すごいいろんなお話を聞けました。ありがとうございます。はい、音楽の方もぜひこれからも響けるふうにあると。じっくりあの、ね、前の一期とかも改めてこの斉藤さんのお話を伺った上で皆さん聞いてみていただけたらなと思います。はい。はい、そんなわけで今回斉藤プロデューサーさんにインタビューしました、はい、本日はありがとうございました。ありがとうございました。